はい、今回はですね、こちらのファー付きのマントみたいなものの陰影ちょっと見ていってみましょう。で、アニメ塗りみたいな感じだと、まあ初心者の方でも見てね、ああ影こんな風に塗ってるんだなってまあ分かりやすいと思うんですけど、まあ、このぐらいの塗りになるとちょっとどこがどうなってるか分かんないというのがあると思うので、まあ何色くらい使ってるのかとか、どんな手順になってるのかみたいなのを少しこうね、ダダッと見ていけたらなと思っております。はい、ということでこちらベース塗りまで行ったものでございます。まずはこうマント部分というかね、布の部分見てまいりましょう。一影こういった感じになっております。まあ大体おなじみですね。裏地は全部暗くして、まあ全体円柱なんで、まあ右側面とか暗くなって、あとシワを描くというところですね。こちらが二影ですね。まあ前回の髪の毛と近い感じ、大体同じ思想で塗っていくので、まあ一影の中でさらに暗いところと。で、ポイントとしてはもうこの裏地とかはですね、二影でもどんどんベタ塗りと。とにかくこう前後感ってすごく大事になるので、ある程度このね、手前部分の陰影というかシワ立体感が安定するまではもうガンガン裏はもうとりあえず塗りつぶして、表が終わったぐらいで裏をまあ塗り進めるみたいな感じですかね。はい、ということでこちら三影になります。はい、まあ三影まで来るとだいたい表部分は塗り終わってる感じですかね。で、するとはい、四影ぐらいからようやくですね、裏地のこのシワとか立体感をちょっと出していくと。表はもう本当にシワがきつく入ってるところにピャッと線を少し入れてるだけかな。はい、で5番目、もう5影ぐらいになると裏地のみほとんど加筆してるような状態となっております。で6影ですね。はい、さらに裏地を攻めていくと。ちょっと表のこの辺暗くしようかなっていうので定山で少し暗くしております。基本的にはね、もうほぼ全部通常レイヤーでここまでは攻めてます。で、8番目、明るいとこですね。こちらも通常レイヤーで、表の部分でより明るいところ、一番光を当てたいところに明るい色を足しております。そしてこっからですね、おなじみ全体感というところでふわっと、これオーバーレイでやってるんですけども、光が当たるとこをエアブラシでさらっと明るくすると。一方逆サイド、定山でさらっと暗くするといった感じですね。だいたい定山で暗くする場合は影色をスポイトで取ってそのまま置くとだいたいいけるかなと。で、こちら11番目の処理なんですけども、おなじみ回り込みですね。はい、こんな感じで入れております。ややグレーがかった背景と同じような色を使って置いてます。12処理目、本当に一番光が当たるとこを、これ通常レイヤーですね、の白を少しかぶせております。そして最後、おなじみね、この抜きというか前後感を強調するためにこう後ろ側をね、少し淡い感じでこう抜いてると。まあ暗いままでも悪くはない、これ好みですね。抜くか抜かないか、ちょっと試しに今回は抜いてみましたというところで、全部でここまで13手順でマント部分を塗ったこととなります。それでは次、毛のファーの部分見てまいりましょう。まず一影、ブラシはですね、ちょっと服の部分とは違くて、今回はですね、まあ、こういう感じの雲とか描くときによく使うような、ちょっとこうモヤモヤモコモコっとしたような、こういったブラシを使っております。まあ、質感を出しやすいということでですね、はい、基本的にはもう円柱の形状がぐるっとこの字型を描いてるので、まあその辺意識して一影こんな感じで、思想は大体一緒です。はい、ただちょっとね、まあ、毛なんでこうまだら感も出しつつさっきのブラシで進めているということで、こちら二影、そして三影ですね。まあこんな感じです。はい、そして回り込み4手順目ですね。回り込みおなじみ入れて、で少し光が当たる部分明るくする、これが5手順目。そして最後6手順目で、まあ定山でちょっと暗くなるとこ暗くするというところでございます。ということで、服の部分が全部で13手順
プラスベース含めたら14手順ですね。で、ファーの部分はベース含めて7手順ということで、まあそのぐらいの手順に分けて影を重ねたり、こう光を足していったりすると、だいたいこういう感じの見え方になっていくというところでございます。なので皆さん絵でね、まあ、もうちょっと色を足して深く塗っていきたいなって思った方は、だいたいそのぐらいの手順があれば、こういった感じになっていくので、興味ある方はぜひ試してみてください。それでは今回は、ファー付きマントの陰影を解析してみるでした。お疲れ様でした。